しい戦いでしたが、両者一歩も引かずドローで終わります。イブラヒモビッチ、このゲームのマン・オブ・ザ・マッチはこの人になるでしょう。見事な活躍でした。さて北澤さん、今日のゲーム振り返って何かございますか？結果として引き分けましたけども、やっぱり修正すべき点はお互いにあったと思うんですよね。そこをしっかり見直して次に生かしていけば、またさらに成長していけるでしょうね。そうですね、ありがとうございます。激闘の余韻にサポーターたちは浸っています。さあ、放送時間の方がそろそろ少なくなってきました。本日の試合解説には北澤剛さんをお招きしてお送りいたしました。北澤さん、本日ありがとうございました。ありがとうございました。点の取り合いとなりましたが、結局引き分けに終わっています。Please be reminded that drinking is